はい、皆さんこんばんは。本日は以前ご紹介したダブルベルシグ P226R のシリンダーを東京マルイ製のシリンダーに交換する動画をお送りします。ダブルベルシグ P226R は以前動画でご紹介しています。その際にもお話ししたのですが、冬場での実写はかなり厳しくて、夏場にですね、再度確認する旨お伝えしていたと思います。なので、最近夏の気候に近くなったので実写してみたんですけれども、やっぱり変わらず不安定だったんですね。見た目はですね、怒りのマークもちょっと整えてみたりして気に入っているので、なんとか実写性能を改善したいなと思って今回ちょっとカスタムしてみたいと思います。以前純正マガジンは東京マルイのマガジンとリップの形状が違うという説明をしたと思うんですけれども、なので、シリンダーを東京マルイ製にすれば同様な実写性能になるのではと思って今回パーツを注文しました。そのパーツが一式揃いましたので、今回皆さんと一緒にですねカスタムをしていこうと思っています。今回購入したパーツは今画面に出ている通りになります。東京マルイのですねシグ P226 のシリンダー一式になります。はい、パーツで注文したのはこちらになります。それではこれを組み合わせていきたいと思います。はい、東京マルイのですねシリンダーが組み立てができました。ではこのシリンダーをですね、取り付けていきたいと思います。まずは通常分解したいと思います。で、前回の動画でこのリコイルスプリングガイドが外れないというふうに申し上げたんですけれども、これをリコイルスプリングガイドをこの前方にですねこのように縮めてですね、この先にですねこのインナーバレルをこうやって抜きます。そうするとリコイルスプリングガイドも外せて、で最後にですねアウターバレルを外せば一応通常分解ができるようになりました。こちらにですねプラスネジ2本あるのでそちらを外したいと思います。はい、そうするとですねこのリアサイトが外せます。でこのネジを外すとですねこのピストンがこの通り外せます。はい、でその時にですねこちらにノズルリターンスプリングがこの通りありますのでなくさないように注意してください。実はピストンからですねこの通り、はい、シリンダーを外します。でこちらをですね先ほどの東京マルイのシリンダーに交換したいと思います。ちょっとかなり動きは渋いですけれども、ちょっと一旦これで組み立ててみたいと思います。はい、一応元に戻しました。それではですねこれ東京マルイのマガジンこちらを入れてですね空打ちでちょっと確認してみたいと思います。
今のが東京丸いです。でこちらが純正のマガジンです。こちらでも売っていますね。ちょっとこのマガジンが冷えた状態だとですね、あまり違いがわからないかもしれないですね。しかもスライドストップはどっちも変わらないですね。マガジン温めてですね、もう一度確認してみたいと思います。マガジンをですね、かなり温めてみました。じゃあ空打ちでもう一回ちょっと打ってみたいと思います。マガジンを温めれば止まりますね。今のが東京丸いです。じゃあこちら純正マガジン、純正マガジンも一応スライドストップがかかりますね。打ち味はもう東京丸いのマガジンスライドストップかかんないですね。純正マガジンの方はスライドストップかかりましたね。空打ちベースだと東京丸いの方がマガジンの冷えが早いですね。次ちょっと初速測ってみたいと思います。初速を測ってみた結果ですけれども、東京丸いのマガジンの下がり幅は若干改善したように見えますが、やはりスライドストップとかかからないですよね。で打ち味もやっぱり純正マガジンの方がやっぱり全然良かったですし、純正マガジンの方がスライドストップはかかりました。なので今回このシリンダーですね変えてもですね、東京丸いのマガジンの方は若干改善はしたと思いますけれども、その大幅な改善はできませんでした。なので結論としては、あんまりこのカスタムをしても劇的な改善は望めないという形になります。なので冒頭にあった通りですね、マーク25化するにはですね、やはり東京丸い製を使った方が良いと思います。はい、このカスタム動画あまり役に立たなかったと思いますが、一つ、できなかったという検証で終わりたいと思います。結果、期待していただいた方には大変申し訳ありませんでしたが、以上で、動画を終了したいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。またお会いする日まで。さようなら。